に従いその姿を現せ。ここが正念場ですな。私の役目はこれ以上さーて、思い出し、貴様なんす。もはや1秒。ランスは追います。急げ、全員で援護するんだ。ムザムザ。
剣となれ。そんなところ。このままではさせん。かの者に風のごときカルト。通してもらう。としての突破する。よっまだまだ